車の底部分を擦った時のように分かりやすい音がなくても、嫌な音がすることもなく、感覚としても擦った感じがあまりしなかった、という場合も考えられます。ただ、そのように異音がなかったとしても、油断はできません。車全体の様子をくまなくチェックし、目視で確認できる傷がないかを見てみましょう。目に見える傷がある場合は要注意です。そのまま走行すると、不具合が出てきて事故を起こす可能性があるため、修理などの適切な対処を取る必要があります。縁石の乗り上げによってできる主な傷やダメージは、アライメントがずれる、ブレーキオイルが漏れる、タイヤが削れる、ホイールが歪む、といったものがあるほか、縁石側に傷がついた場合も適切に対処する必要があります。次からはそれぞれの傷やダメージの詳細と、それらに適した対処法について解説していきます。